和也。将来の夢は社長になることでした。お母さんを安心させてあげたかったです。尊敬される大人になりたかったです。夢が変わって。ごめんなさい。吉本無限大ホール。お笑いライブやってます。お願いします。誰も知らないんだけど。いや、若手っしょ。ないっしょ。なし寄りのなしっしょ。興味ねえマジで。テレビで売れてる芸人もみんな昔は若手だった。あんなに売れてるタピオカもみんな昔はイモだった。イモだった。若手芸人のライブ毎日開催中。渋谷吉本無限大ホール。どうもラフレクランです。どうもマイクです。こいつらね、挫折とか後悔とか自分の嫌なところ全部笑いに変えていきよるんですわ。お願いします。何やってんだよお前。それやめろ言うてるやろほんま。でもね、すいません。それぐらい必死に夢追いかけとるこいつら見てたら臭いこと言うようやけど。